2022年春ですね、春に実施のオンラインアメリカインターンシッププログラム説明会を開始させていただきたいと思います。今日お話しさせていただきますのが、オンラインインターンシップの方運営をしております運営会社ライトハウス国際教育事業部から参りました。私はスタッフのゆきと申します。どうぞよろしくお願いいたします。今日の説明会の内容なんですけれども、こんな流れでお話ししていきたいと思います。まずは弊社ライトハウスに関しまして簡単に紹介させていただいた後に、アメリカにある企業でオンラインインターンシップをするメリット、それからプログラム内容のご案内、最後に質疑応答の時間も設けたいと思っています。まずはじめにですね、プログラムを運営している弊社ライトハウスに関しまして、一体どんな会社なのか簡単にご紹介をさせてください。ライトハウスはですね、もともと現地生活情報誌のライトハウスの出版社として事業をスタートさせました。現地生活情報誌っていうのは、具体的にはですね、アメリカで生活をしている日本人の方ですとか、日系人の方々に向けて、アメリカ生活に関する様々な情報を発信する日本語のフリーペーパーのことなんですね。で、このフリーペーパーが会社名と同じライトハウスという名前で約30年間にわたって現在も発行を続けています。ちょうどこの画面の右側のピンクのね、文字で書かれているライトハウス 30th anniversary というのが30周年記念号の時の表紙なんですけれども、こんな雑誌をですね、現地アメリカで発行をしています。で、こちらはですね、本社があるロサンゼルス以外でも、サンディエゴ版、それからシアトル・ポートランド版、ハワイ版を発行しておりますのと、2016年の春からは全米展開を開始しています。で、このメディア事業、つまりライトハウスという雑誌の取材活動ですとか、広告取引を通じた長年にわたる現地のネットワークというのが弊社の最大の特徴になっています。で、この最大の特徴、つまり強みを生かして2000年に発足したのが、今回のオンラインインターンシッププログラムを運営しています国際教育事業部になります。国際教育事業の方ではですね、日本の学生さんを対象にしたアメリカでの教育研修旅行というのをですね、企画運営をしています。で、今回のようなインターンシップ以外にもですね、アメリカらしさを感じられる様々な学び分野の研修プログラムというのを実施していまして、毎年年間800名から1000名程度の学生の皆さんをアメリカの方に受け入れています。まあ、これはコロナがですね、で、まあ、渡航禁止になってしまう前の数字ではあるんですけれども、ちょうど今年もですね、今年2021年も、オンラインプログラムで約1000名のね、約1000名程度の学生の皆さんにプログラムを提供する予定になっています。で、こんなアメリカ・ロサンゼルスベースの会社、私たちライトハウスが、今回責任を持って、皆さんのアメリカオンラインインターンシッププログラムを運営させていただきます。皆さん改めてどうぞよろしくお願いいたします。次にですね、アメリカにある企業でオンラインインターンをするメリットですとか、その意味合いについてお話をさせていただきます。オンラインインターンシップが始まった背景とメリットなんですが、やはりきっかけはコロナ禍ですね。新型コロナウイルスの流行に伴って、海外への渡航が大変難しくなってしまいました。で、本来であれば、学生の間に海外へ行って、現地でインターンシップに参加したり、留学したりっていうような機会が現在失われてしまっている状態なんですけれども、オンラインでのインターンシップを実施することで、リアルの海外インターンシップのすべてをとはいかないんですけれども、例えば、現地でホームステイを経験したり、現地の空気を吸って感じてっていうことは難しいんですけれども、そういった部分以外での学びの機会というのは、オンラインでもちゃんと確保されるのではないかというのが、オンラインインターンシップがスタートした背景になります。
またさらにはですね、今、リモートワークっていう働き方が大変当たり前になっていて、実際私も今日、会社ではなくて、自宅から、皆さんとこうしてオンラインでつながって、この説明会実施をさせていただいているんですけれども、このリモートワークっていう働き方は、コロナが収束してからも、日本でもそして世界でも引き続き根付いていくだろうっていうことを考えますと、このオンラインインターンシップを通じて、リモートワークっていう働き方をいち早く体験できるということもまたメリットの一つではないかなというふうに思います。まとめますと、こちら画面にもありますように、オンラインでも得られる従来の海外インターンシップのメリットっていうのがまずあって、それは、海外の異なる文化や商習慣を理解する機会であったり、海外で働く業界のプロフェッショナルと仕事を一緒にしてみる機会だったり、実務を中心とした就業の体験であったり、それから、ビジネスの場で英語を活用する機会ですね。ね、またさらにこれに加えて、オンラインだからこそのメリットとしては、リモートワークが体験できることですとか、オンラインですので当然、飛行機代とかホテル代っていうのが不要になってきますので、渡航費用、滞在費用が、抑えられる。それから日本にいながら参加していただくので、日本の普段の生活、授業ですとかサークル、アルバイトなんかの予定と並行しながらでも参加していただいたりですとか、逆に日本のね、普段の生活の中で空き時間があるよという方、空き時間の活用なんかにもつながっていきますし、こういったメリットもあるというふうに私たちは考えています。で、ここでこの異なる文化や商習慣っていうところについて少しね、もう少し具体的に例を挙げてお話をしてみたいと思います。アメリカの文化や商習慣、日本とは違うアメリカの考え方っていうのは一体何だろうというところなんですけれども、ちょっとビジネスの場において違いっていうのを例にしてお話ししてみたいと思います。こちらは、折衝、つまり、ビジネスの交渉の場などにおいての優先事項というのが、調和よりも前進にありますよっていうお話なんですけれども、図の様子はですね、ミーティングのシーンで、特にお互いの意見ですとか、目的やゴールみたいなところに、多少食い違いがあってですね、で、それをそれぞれが納得できるように要求をすり合わせをしたりですとか、落としどころを探しているようなミーティングだというふうにちょっと想定して、こちら見てみてください。図の左側はですね、日本でよくあるような表現かと思うんですけれども、男性が言ってるセリフが、了解です。この議論の内容をちょっと持ち帰って社内でしっかり検討しますというふうに、まずは何も否定をしないで、否定をすることを避けて、相手にこう寄り添うような姿勢を見せて、その場にこう波風を立てないように気遣っている様子が伺えます。で、一方、右側なんですけれども、同じ男性のセリフ、右側では、了解です、〇〇の件っていうのは多分可能だけど、三角三角の方についてちょっと難しいかもしれませんという形で、相手に対して正直にある程度の見解を示しています。これ、アメリカでよくある表現なんですけれども、アメリカではですね、ミーティングの場を設けたにもかかわらず、そこに何の進展も得られなかったりすると、それはすごく時間の無駄だったなというふうに感じる人が多いんですね。また、その場である程度自分の見解とか意見っていうのを示すことができないと、その人って何の権限も持たない、能力がない人なんだじゃないかというふうに相手に感じさせてしまうっていうリスクも考えられるので、こうしたはっきりとした主張っていうのがアメリカの、ビジネスの場ではとてもよく見られます。もう一つ例を挙げてみたいと思います。こちらはメールの書き方、メールの伝え方ですね。オンラインインターンシップということで、もしかしたら皆さん、参加していただくと、メールでやり取りをする機会なんかもね、増えたりするかと思うんですけれども、アメリカではこう丁寧な表現をすることよりも、簡潔に明白にっていうのが好まれますよというお話です。
こちらの図ではですね、ミーティングの日程変更を依頼しているシーンなんですけれども、左側、これ日本でよくあるというか日本的な表現の仕方ですね。〇〇様、弊社より大変お世話になっております。〇×会社の三角三角でございます。先日お約束させていただいた7月11日のミーティングにつきまして、一点お願いがあり、メールさせていただきました。大変申し訳ありません。他のお客様とのお約束が入れ違いで先に入ってしまっていたので、可能でしたら翌日に変更をお願いできないでしょうか。難しい場合には〇〇様の都合のいい他のお日にちお伺いできればと存じます。ご迷惑をおかけして申し訳ありませんが、何卒よろしくお願いいたしますということで、本文の中でも名前を名乗ったりですとか、丁寧に挨拶をしながら変更したい、変更をお願いする理由だったりですとか、また相手の都合が悪かった場合を想定して、その場合どうしたらいいかっていうと、まあここではですね、この場合別の候補日教えてくださいねというふうに指示をしているんですね。かなり細かくいろいろ考え込んだ内容になっているかと思うんですけれども、対して右側はアメリカでよくある表現、こちらです。Hi, 〇〇さんですね。I hope you had a wonderful weekend. I have one request for you. Would it be okay to push back our next meeting on July 11th to 12th? Please let me know if that works for you at your convenience. Thank you. ということでですね、とてもシンプルに要件だけを述べてます。で、これもし相手側の都合が悪ければ、そういうふうに返信が来るので、まあ、そこからまたやり取りすればいいっていう考え方なんですね。こんな形でですね、非常にアメリカはこの、まあ、よく言うタイムイズマニーという表現があるんですけれども、必要以上に時間を取らせない、時間をかけない、相手にも取らせない、時間を無駄にしないという考え方がすごく強くあるんですね。まあ、こうした私たち日本人の常識とは違った文化や商習慣というのに触れながら、様々な人たちと一緒に働く機会を得られるというところが、アメリカオンラインインターンシップの大きなメリットじゃないかなというふうに私たちは考えています。またですね、アメリカでインターンシップを経験するさらなるメリットとして、アメリカにおける根強いインターンシップ文化というところにも少し触れさせてほしいなと思います。アメリカでは、ご存知の方も多いかなと思うんですけれども、日本のような新卒一括採用という文化がアメリカにはないので、アメリカの学生さんっていうのはもう昔から在学中にインターンシップを通じて会社に入り込んで、でそこで実務を学びながらコネクションを築いて、自分で就職に、ね、結びつけてきたという歴史があります。昔からインターンシップってアメリカではとっても一般的でしたので、もうインターン生に対する考え方ですとか、インターン生に求められることっていうのが日本とは全く違ってきます。で、例えばそれはこちらに書いてあるんですけれども、一つ目、実務のアシスタントとして一定の成果を出すこと。アメリカでは採用のために能力の見極めとかトレーニングっていうのを目的に、丁寧に準備されたタスクではなくって、もう実際の実務っていうのを経験する機会が用意されています。で、企業ですとか団体からは実際に活用できる成果というのをしっかりと求められてきます。そして社員と同じ目的意識と責任感を持って業務に臨むことが求められます。インターン生であって全くこれ垣根はなくって、一人の社員として見られます。多人種多文化の環境でも通用する社会人としてのマナーというのも当たり前に求められてきます。そして新しい視点での斬新なアイデアや企画の持ち込みというのも期待されます。学生さんの持っている柔軟な思考での企画とか提案というのは、企業や団体にとって大変価値のあるものだというふうにしっかりと認識をされています。そのため魅力的かつ斬新で実現可能性のある企画ですとか提案というのも求められてきます。つまり、インターンと言ってもいい意味で甘くはなくって、しっかりと学べる環境があるというのがアメリカでインターンシップをすることの特徴になっているんです。ここでオンラインインターンシップでじゃあ身につく力っていうのはどんな力なのかというのを、実際に今年2021年の夏に同じこのオンラインインターンシッププログラムに参加していただいた学生の皆さんにアンケートを取らせていただいて、その結果をまとめてみました。このプログラムを通じてどんな力が身についたと思いますかという質問に対して、最も多かった回答こちらになってます。順番に
1つ目、知識や経験を生かして企画立案をする力。これはやっぱりアメリカのインターンシップの場ではですね、発言ですとか提案というのは求められて、しっかりと求められるよという様子が伝わってくるかなと思います。それからリモートで思いを伝える力、アイディアを形にする力、それからスケジュール管理力。こちらは、やはりですね、担当者の方と、オンラインでつながる時間以外は、自分で時間を作って、時間を見つけて、タスクに取り組んでいただくっていうプログラムなので、スケジュール管理力っていうのを皆さん、実感されているんじゃないかなというふうに思います。で、その他多かった回答は、論理的思考力、セルフマネジメント力、それから日英両言語で業務を遂行する力、自己分析力、そして実務で使える英語力などが身についたというふうに過去が参加学生の皆さんが実感をされています。で、ここでプログラム内容をですね、もう少し詳しくご案内をしていきたいと思います。今回2022年春のオンラインアメリカインターンシッププログラムですが、期間は、2つ用意させていただいています。セッション1とセッション2に分けさせていただきます。セッション1が、来年、2月の1日から2月の26日、そしてセッション2が2月の15日から3月の12日になります。日数に関しましては、期間中26日間のうち、最低12日以上、そして時間数にしてトータルで70時間以上、インターンシップに取り組んでいただくということが条件になっています。で、この条件を満たす範囲内で、自分ご自身に合ったインターンシップの日数、時間帯で調整をしていただくことが可能になっています。で、インターンシップを行う業界ですとか、受け入れ企業、団体っていうのがある場所なんですけれども、こちらはですね、アメリカ、ロサンゼルス、シアトル、ハワイ、そしてニューヨークの4カ所、いずれかになっています。最大の受け入れ企業数、団体数っていうのを誇っているのはロサンゼルスなので、多くの企業は、所在地ロサンゼルスになりますけれども、その他にも3都市ございます。例えば、ハワイなんかにするとの企業でインターンシップをする場合にはですね、時差が他の都市に比べて時差が少ないので、もしかしたら日本の皆さんの生活との調整がしやすかったりですとか、こういったどこの都市っていうところにもですね、もし希望があれば、皆さんの希望をお伺いしていくことも可能になっています。で、この中の、どの企業、もしくは団体でインターンシップを行うのかっていうことにつきましては、オンライン個別相談、無料のね、オンライン個別相談というものがあります。こちらで相談をしながら、業界の希望ですとか、個人の英語力などに応じて最適なインターン先っていうのを決定してまいります。写真にあるようにですね、さまざまな業界、業種のインターンシップ先がございます。で、今回この2021年春のオンラインインターンシッププログラムなんですけれども、希望に沿って選べる4つのコースラインナップで募集をいたします。1つ目が、就業体験型コースといいまして、こちらは基本のオンラインインターンシップだと思ってください。事前に選定された企業または団体で就業体験、つまりインターンシップをしていただくというコースになります。で、2つ目、課題解決型コースというものがございます。こちらは、約8時間程度の講義を含んでいるプログラムコースになっていまして、マーケティングですとかプレゼンテーションなどビジネスの基本が学べる特別コースになります。また3番、英会話受講コース、そして4番、英会話教科コースなんですけれども、これは1番の基本のインターンシップ体験に英会話のレッスンをプラスしたコースになっています。先ほどオンラインインターンシップのメリットについていろいろご説明していた中でお話ししたんですが、正直オンラインではカバーできない体験っていうのもあると思うんですね。でもそれは例えば現地アメリカに行ってインターンに参加していたならば得られていたであろう日常英会話の部分ですね。ホストファミリーとの会話ですとか、スーパーで買い物をした際に店員さんとやり取りをするなど、生活レベルで英語に触れられたであろうチャンスっていうのもしっかりと担保したいなという方
またもしくはもうシンプルにこの機会に英語のレベルアップもしっかり測りたいよという方にはですね、こちらの3番のコースもしくは4番のコースおすすめになっています。で、3番英会話受講コースは英会話のレッスンが4レッスン、プラスされます。また4番の英会話強化コースには英会話が8レッスン、レッスンの回数によってコースを少し分けて設定をしております。で、ここからは、まあ、それぞれの企業や団体、そしてそれぞれのコースで、じゃあ一体どんな体験ができるのかなというところを少し例に挙げてご紹介していきたいと思います。就業体験型コースの、こちらは国際交流 NPO でオンラインインターンシップをした場合の例なんですけれども、こちらはね、日米の文化交流を目的とする NPO なんですね。で、過去の中、英語 80%、日本語 20% っていうのは、その、まあ、社内というか、この場合は団体ですね。団体の中で、日常的にスタッフの皆さんが使っている言語のところなんですけれども、英語の方が 80%、日本語は 20% っていうような環境です。で、どんなタスクをね、任せていただけたのかって言いますと、まあ、例なんですけれども、毎年春に行われている日本語を学習するアメリカ人高校生による日本語弁論大会っていうのがあるんですけれども、まあ、これね、コロナの関係で、リアルで実施できなくなってしまったので、それをオンラインセッションで行いますと。その準備のお手伝いをさせていただいたりですとか、プロジェクトマネージャーのアシスタント業務、そして現地の学校、教員、高校生とのコミュニケーションなどがタスクとしていただけていたという例になります。次、こちらはですね、米国公認会計士事務所でのオンラインインターンシップ例ですね。まあ、日本人、米国公認会計士 USCP という非常に難しい資格があるんですけれども、これをお持ちの方が率いる会計事務所。で、社内言語がこちら、英語 50%、日本語 50% という環境ですね。で、任せていただけたタスクが、一般事務から専門的な仕事のアシスタント業務まで、Excel 保管データの整理、それから英語から日本語への翻訳業務、新規アメリカ進出企業へのコンサルティング案件のリサーチ、アメリカの国、そして州の法律関係のリサーチ、委任契約書の内容の確認、それからクライアントとのコミュニケーションなどです。次、こちらは、飲料メーカーでのオンラインインターンシップ例になります。こちら、北米におけるアルコール飲料の製造販売に関するサポート業務を行っている企業様です。社内言語が英語 40%、日本語 60%。で、任せていただけたタスクの例として、米国における競合他社のデジタルマーケティングの分析、自社のデジタルマーケティングの分析と競合との比較、今後のマーケティング施策に関する提案、それから米国市場で使用するポップ、ポスターとかですね、の作成などです。またこちらは、会計事務所システム開発部でのオンラインインターンシップ例なんですが、こちらの会社ですね、社内でエンジニアを持っていて、社内で IT 技術を活用しているという業務形態のちょっと変わった会計事務所のシステム開発部。社内言語が英語 50%、日本語 50% です。任せていただけるタスクの例が、税務システムのスキーム構築のサポート、それから税務システム案件、定義書作成のサポート、それから場合によってはコーディング管理のサポート、もしかしたらこれは IT とか理系の学生さんには特におすすめになってくるかもしれません。まあ、こんな形でですね、企業や団体によって社内環境ですとか経験できる業務の内容っていうのは異なってくるんですけれども、皆さんがどんな業界に興味があるかですとか、どんな環境で働いてみたいか、例えば英語をどれぐらい使いたいかですとか、そういったそれぞれの希望をしっかりとヒアリングをした上で、インターンシップ先というのは選定されていきますので、ご安心ください。続いて2番、課題解決コースのオンラインインターンシップ例なんですけれども、こちらはマーケティングやプレゼンテーションなどビジネスの基本を学ぶことに特化したコースなんですけれども、インターンシップ先は教育研修企画、運営企業、これつつ各弊社、実はこれは受け入れ企業が弊社になっています。社内言語が英語 30%、日本語が 70% 程度です。で、これはですね、課題を与えられます。
企業の方から課題が与えられます。で、課題の例なんですけれども、こんなところを予定しています。例えばアメリカの方が日本よりも進んでいる開発目標を中心に、ロサンゼルスに来て実際に SDGs を学べる教育研修プログラムを考えてくださいと。で、このインターンシップの期間中に行えることとして、データの分析・報告、SDGs の取り組みに関するインタビュー、インタビュー対象のリサーチ・依頼、それからマーケティング調査の企画設計、実施、分析、報告ですね。プロトタイプの作成とシミュレーション、提案資料のまとめ、研修先企業、これ弊社になりますけれども、の提案プレゼンテーションなどですね。で、これ続きになるんですけれども、先ほどもちょっとお伝えしました、マーケティングの基礎に関する講義8時間程度を含んでいます。で、講義の中でお話しする内容としましては、ドラッパーの5つの質問、仮説思考、ピラミッドストラクチャー、ロジックツリー、そして 3C、4P 分析などですね。まあ、もしかしたら、マーケティングとか、勉強されている方は聞いたことがあるかなという内容も含まれるかもしれないんですけれども、これらのマーケティングの基礎の講座も受けながらですね、学んでいって実際の業務の中で実践をしていただきます。またオンライン上のプラットフォームを用いた相互コミュニケーションのノウハウ共有ですとか、自主学習のための動画配信などもございます。そして3番の英会話受講コース、そして4番の英会話強化コースですが、まあ、こちらは1番の基本のインターンシップに英会話クラスの受講というのを組み合わせたコースになってまして、この例の中ではクラスを受講しながら語学学校のオンラインインターンシップに参加しましたという例になっています。で、この企業なんですが、語学学校ですね。40カ国以上からの留学生が学んでいる私立の語学学校になります。社内言語が英語 50%、日本語 50% ですね。で、この、学校に、インターンシップとして参加しながらクラスを受けていただくと。英会話クラスの受講なんですけれども、週に2回になります。これを2週間にわたって受けるのか、つまり4回ですね。もしくは4週間にわたって受けるのか、8回ですね。これによって、英会話受講コースになるのか、強化コースになるのかというのが決まってきます。で、企業の方で体験できたタスクの例としましては、データ入力などの一般事務のアシスタント業務、それから英語から日本語、中国語、韓国語への翻訳。これ、たまたま参加していただいてた学生さんが、英語の他にも中国語とか韓国語勉強してますという方だったので、そのことを企業の担当者の方にちょっと提案していただいて、あ、じゃあ日本語以外にも、その勉強している言語の方にも翻訳をしてねということで、まあ、これさせていただいたっていう例になります。で、それから、募集フライヤーやポスターの作成、オンラインクラスのモニタリング、SNS でのマーケティングのサポート、YouTube 動画のサムネイルの作成、それからプログラムの企画提案などを行わせていただいていました。こちらはですね、過去参加学生の皆さんからの感想コメントを少しね、まとめて、集めてみたものなんですけれども、こんな形のコメントを皆さんにいただいて、こんな経験ができましたとか、こんな学びがありましたよっていうコメントをいただいています。ちょっと全部読み上げることできないんですけども、要点だけね、アカウント地のところだけ少しご紹介をしますと、製造輸出入の業界でインターンされた方、未知の領域を理解できるようになったことが楽しかった、達成感につながりました。とか、国際交流 NPO でインターンされた方は、英語を使用しての実務っていうのを初めて経験して、英語学習に対するモチベーションが高まりましたっていうお話ですとか、それから、メディア業界ですね。で、メディア業界でインターンシップしていただいた方、文章を書く力が上がったというふうに感じましたとか、これは実際に新聞を、作ってる会社、企業さんなんですけれども、その新聞にこう記事を掲載されたとかですね、それから会計事務所でインターンされた方、英語の財務諸表をある程度読めるようになったとか、Excel の関数も多く学べましたっていうようなお話がありました。また、英会話受講、もしくは強化コースに参加された方ですね、英語を多く使う環境で仕事をする勇気も湧いてきたとか、クラスの中で、英会話のクラスの中で、国籍や年齢が違う人たちと交流することもできましたっていうようなお話もありました。
また課題解決型コースに参加していただいた学生さんからは、分析やプレゼンテーションのテクニックを学ぶことができましたというようなお話をいただきました。こんなふうに皆さんそれぞれがオンラインインターンシップを通じての学びを実感されていらっしゃいます。ここからは、プログラムの要項になります。1番の就業体験型コース、こちらは、先ほどもねちょっとお伝えしたんですけれども、企業 NPO などの実務の一部を担う基本のインターンシップコースになっています。で、英語使用 70% 以上の企業もしくは団体へのエントリーに関しましては、担当者の方からですね、英語でのオンライン面接の審査がある場合がありますので、あらかじめご了承ください。こちらは参加費用が$620になります。2番の課題解決型コース、こちらはですね、約8時間のマーケティング関連の講義を受講しながら、受け入れ先企業の課題に取り組んでいただいて、で最終日に解決策のプレゼンテーションを実施していただきます。マーケティングを講義と実践から学ぶコース、こちらが$760になります。英会話受講コースについてはですね、英会話4レッスンがついた、1番の就業体験型コースにプラス英会話が4レッスンついたコースになっています。インターンシップと並行してですね、弊社提携の語学学校の英会話クラス、または現地大学のオーラルコミュニケーションクラスを受講していただきます。で、ちなみに現地大学のオーラルコミュニケーションクラスを受講する場合にはですね、希望される場合には、一定の英語力というのが求められますが、もしこれが叶えば、もうオンラインで語学留学体験も実現可能になりますよというものです。こちらが参加費用が$760です。また英会話強化コース、このレッスンを4回ではなく8回入れた場合ですね、こちらが参加費用が$880になります。ちなみにこのレッスンなんですけれども、8レッスンを2つに分けて英会話クラス4回受講した後に現地大学のクラス受講にステップアップするというようなアレンジも可能になりますので、ご希望をぜひ担当のスタッフの方にご相談ください。で、このプログラムの今度概要なんですけれども、期間はですね、繰り返しお伝えしますが、セッション1とセッション1とセッション2に分けさせていただいています。セッション1は2月の1日から2月の26日、セッション2は2月の15日から3月の12日になります。日数26日間という期間のうち、12日以上インターンシップにご参加ください。また時間数はトータルで70時間以上参加していただく必要がございます。70時間というのはですね、担当者とのオンラインミーティングですとか、皆さんがご自宅でインターンシップに取り組んでいる時間すべてを含みます。で、この上記の条件を満たす中で、ご自分に合ったインターンシップの日数ですとか時間で調整をしていただくことが可能になります。で、企業ですとか団体側と事前に設定されたミーティングがあったりとか、もしくは課題解決型コースの場合は、マーケティングの講義があったり、英語クラスっていうのは、英語のクラスっていうのは決まっていますので、この受講する時間以外は、自由なスケジュールで自走するプログラムになります。またこちらはですね、東洋大学海外留学促進奨学金チャレンジ型の対象、そして単位履修の方も可能になっているというふうに伺っています。対象コースになっているというふうに伺っています。ただ学部によって取り扱いというのが異なるそうですので、詳細については学部の担当者の方にそれぞれお問い合わせをいただくようにお願いいたします。ちょっとここでスケジュール例というのを持ってきてみました。例えば1番の就業体験型コースの場合、これで確定ということではなくて、あくまでもこれ例なんですけれども、こんな感じでご自身でスケジュールを組んでいただいて、日数、時間数を調整してください。日程についてはですね、インターン生の皆さん、学生の皆さんと企業団体の担当者の方とのご都合を釣り合わせてですね、調整をしていただくことが可能になります。ちなみにですね、アメリカにいる企業団体の担当者の方とコミュニケーションするためには時差の関係で日本の火曜日から土曜日に設定していただく必要があります。アメリカの平日月曜日から金曜日というのは日本では火曜日から土曜日になりますので、その旨をご注意ください。で、これが、1番の就業体験型コースの場合なんですけれども、
今度2番の課題解決型コースになってくると、この赤字の部分なんですけれども、これ確定ではなくて、あくまでも例になるんですけれども、この赤字の部分が講義のところなんですね。で、この講義の日程っていうのは、基本的には固定されてしまいますので、それ以外のところを皆さんの都合に合わせて調整をすることが可能になってきます。で、3番の英会話受講コース。これはレッスン、英会話レッスンが4回とお話ししたんですけれども、基本的にはレッスンが、週に2回になります。英会話受講コースの場合は、週に2回のレッスン、英会話レッスンを2週間にわたって受け、4回受けていただくと。で、残りがインターンシップというふうになっています。で、対して英会話教科コースの場合は、この週に2回っていうところは変わらないんですけれども、週に2回のレッスンを2週間ではなく4週間にわたって合計8回受けていただくと。で、この英会話レッスンのところに関しては時間が固定になってきます。それ以外のところに関しては、企業ですとか団体の担当者の方と都合を合わせていただいて調整することが可能になってまいります。ではですね、これから、インターンシップ開始までの流れを少しご説明したいと思います。今日オンライン説明会に皆さんご参加をいただきました。これから実際でオンラインインターンシップ開始するまでの流れを少し確認させていただきたいと思います。この後はですね、オンライン個別相談依頼というところで、オンライン個別相談というのがありますので、そちらをね、に申し込みをしていただけたらと思います。依頼をいただくのが10月の22日金曜日までになります。その後実際にオンライン個別相談を行っていただきます。カウンセラーと相談をしながら、ご自身に合ったインターン先の候補をピックアップしていきます。このオンライン個別相談は10月の5日から10月の29日までの期間の間で行っていきたいと思います。その後、インターンシップ先企業または団体の選定、個別相談が終わった後に送られてくるインターン先候補の企業情報を見ていただいて、最終的に皆さんご自身にインターン先を選んでいただきます。その後ですね、パーソナルプロファイルフォームと私たち呼んでるんですが、これは企業の方に読んでいただく皆さんの履歴書のようなものになるんですけれども、これを皆さんには書いていただきます。作成していただきます。で、それをですね、11月の2日までにご提出いただきます。その後、企業の担当の方との面談、また場合によっては英語力などの審査がございます。そして最終申し込み、各種書類の提出、こちらが11月の12日までという形のスケジュールになっています。ちなみに11月の12日、それの17時以降のキャンセルにつきましては、キャンセルチャージが発生してまいりますのでご注意ください。そして参加費用の入金を11月の16日までに行っていただいて、オンラインインターンシップが開始されますという形になっています。で、改めまして、次のプロセスなんですけれども、無料のオンライン個別相談になります。オンライン個別相談でカウンセラーに直接、いろいろとご質問をいただけたらと思います。どんな企業や団体を紹介してもらえるのですとか、現地での英語のコミュニ、失礼しました。英語でのコミュニケーションが不安だけれども、どのぐらい英語力が必要なんでしょうとか、就職活動、それから他の活動でインターンの予定日に急な予定が入ってしまった場合とか、どうしたらいいですかとか、あとは参加費用、いつまでにどうやって支払うのみたいな、いろいろな、質問も個別相談の方でお伺いしていきたいと思います。実施の期間なんですけれども、先ほどもお伝えしましたが、もう始まってます。10月の5日からですね、10月の29日までの間に、行っていきたいと思います。相談時間はお一人当たり約30分間ですね、くらいを想定しています。日本時間の火曜日から金曜日の間は午前8時半から午後1時、そして日本時間の土曜日は午前7時から午前10時ですね、の間で、皆さんの予定をちょっとお伺いして、スケジュールをつけさせていただいて、お一人30分ぐらい時間をとってですね、お話をさせていただきたいと思います。で、オンライン個別相談のお申し込み受付順に、相談の候補日時っていうのをご連絡いたしますので、その候補の日時の中から皆さんの希望をね、選んでまたお知らせください。そんな感じでスケジューリングをしていきます。
で、E メールの欄には大学のメールアドレスをご登録いただくようにお願いいたします。それからですね、この実習の日時の枠、優先順位なんですけれども、基本的な先着順というふうになってまいりますので、ご注意ください。よろしくお願いいたします。で、こちらオンライン個別相談申し込み、それからプログラムの最新情報、ライトハウス国際教育事業部のその他の情報についての、URL ですね、ご紹介させていただきます。オンライン個別相談の申し込みに関しましては、こちらからですね、こちらをクリックして、ご相談、お申し込みをいただけたらと思います。QR コードも今こちら載せてますので、もしよかったら携帯電話とかでちょっと読み込んでいただいて、今この場ですぐね、申し込みしていただくことも可能になっています。それから当社のホームページ、こちらになっています。プログラムの詳細ですとかね、もう少し体験談、詳しい体験談ですとか、載っているところもありますので、よかったらぜひご覧になってください。それから今後のお問い合わせ先なんですけれども、こちら lceusastaff@lighthouse-seed.com こちらの方にメールをいただけましたら、順次お答えしてまいります。また、ライトハウス国際教育事業部、インスタグラムとフェイスブックのアカウントを持っています。で、ここではですね、それぞれの研修の様子ですとか、過去の写真ですとか、あと、最近のこう LA の日常なんかも配信したりしていますので、ぜひご覧になっていただいて、よかったらフォローもしていただけたら嬉しいなと思います。どうぞよろしくお願いいたします。以上で説明会の方は終了になります。